どうもじゃです。今回は100万ドルの道しるべの本予告で気づいた点について一つずつご紹介していきたいと思います。また深掘りした考察については改めて別で作りますので楽しみにお待ちください。あとここから先は劇場版公式さんの画像もいくつか引用させていただきます。それでは行きましょう。まずはやはり原作者青山剛昌先生の文字は背後の函館の海岸船だまりからの夜景を考慮してなのか、以前公開された予告1の文字と同じ青色の配色でした。とてもわかりやすいですよね。服部とキッドの激しいバトルが繰り広げられていますが、この場所はおそらく架空の建物であると思われます。名探偵コナンを長年支えてきたこの2人の大人気キャラ同士のバトルも必見ですね。予告の至る所に映るこの五稜星の星型のマークが今回の事件とかなり密接してそうですね。キッドは日本刀の隅、ビルから飛び降りているわけなんですけど、よく見ると両手に2本、腰に1本で合計3本所持しています。三刀流ですね。この場面は服部の剣術バトルの回想なのでしょうか。左の人物は過去に服部と共に切磋琢磨し合ったゲストキャラでしょうか。この描写は函館山方向からの街並みの空襲ですね。このヘリコプターは大岡もみじや伊織無我が登場している自家用のヘリコプターのような気がします。もみじの顔が動揺しているので、風または爆発など何かしらの影響でヘリコプターが大きく揺れたんですかね。コナンと服部はおそらく事件の会議をしています。この2人のペア大好きです。コナンは平時のヘルメットをかぶり、何かが入った木箱を抱えており、背後の黒い車に追われています。そして黒い車に乗っている人物は拳銃でコナンを撃ち抜こうとしているため、この木箱を持ち出されると犯人にとって不利な立場になってくる感じですかね。その後は服部に救出されたため安心しました。この人物は先ほどの服部の回想で登場したキャラと同一人物だと思われます。違っていたらすいません。服部とキッド、そしてコナンが検討している人物は、あらすじによると事件の捜査線上に浮かび上がったアジア一帯で武器商人として活動する死の商人と呼ばれた日系アメリカ人の男性、もしくは謎の剣士のどちらかだと思われます。かなり手強そうな相手ですね。この人物はお宝を探し求めているか、または別の目的のオリジナルキャラかと思われます。周辺には桜も舞っていて、少し迷宮のクロスロード感が漂っていますよね。五稜郭で夜桜のお祭りが開催されているようです。とても綺麗ですね。実際に訪れてみたいです。キッドが必死に中森警部へ訴え、何者かがライフルで発砲し、中森警部は背後から心臓付近に銃弾を浴びています。中森警部はキッド対策として防弾チョッキを着てほしいと願うばかりですが、大丈夫なんですかね。心配です。今作は中森警部の娘である中森青子も登場確定しているので、どう物語に絡ませてくるのかも見ものですね。その後キッドがトランプ銃でやり返しています。この人物はまたしても新たな新キャラで、個人的に真の犯人の可能性は結構高そうだと予想していますが、さすがに犯人とはいかなくても悪者の立場っぽい気がします。このキッドの表情は怪盗キッドというよりかは、青山先生の別漫画マジックカイトの主人公黒羽カイトの表情をしていますよね。ついに黒羽カイトの父親である現在生死不明状態の黒羽統一の真実にたどり着いたのでしょうか。今までにない哀愁なので気になります。そしてランやお守りを大事に持ったカザーが描かれています。今作はかなりラブコメ要素も詰め込まれていそうなので非常に楽しみです。また新たに別の赤色のヘリコプターが映っています。カザーの元へ至急服部を届けるため、モミジが力を貸した臨時のヘリコプターなんですかね。もしくは犯人のものの可能性という場合もありそうです。タイトル演出も今までとはかなり変わっていて、とても新鮮でした。そして予告の終盤では100万ドルの夜景と呼ばれている函館の夜景を目の前に服部とカザーが見つめ合い、カザーが服部にただ抱きついているのか、恋に服部の耳を塞ぎ告白をしているのかは分かりませんが、ティザービジュアルではカザーは涙を見せていたり、メインビジュアルでは不安そうな表情を浮かべていたため、これらを踏まえると付き合う展開は可能性としてはゼロですが、付き合う一歩手前ぐらいまでは行くのかなと予想してます。このあたりの服部とカザーの恋の進展にも注目したいところです。ということで今回は本予告について気づいた点をまとめてみましたが、今作はアクションやラブコメ、ミステリーに加えて原作でも判明していないキッドの真実についても明かされます。劇場版公式さんはネタバレ厳禁のため、事前試写会は行わないほどの力を入れてきているので、かなり衝撃的な新事実であることは間違いありません。ぜひ皆さん劇場でキッドの真実を知っていただけたらなと思います。あと100万ドルの道しるべの超豪華特典付き前売り券が3月1日金曜日より販売開始ということなので、こちらもぜひ購入してみてください。また今作関連の皆さんのご感想などコメント欄にてお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。